小学生ぐらいの時に父の仕事のツアーのに一緒に連れてってもらって、そのインドネシアのガムラン伝統音楽とかにすごく触発されて、そういうなんか東南アジアのものって面白い、音楽面白いなとか、あとなんか影絵みたいなのがあって、人々が見てる雰囲気とか、そういうこの例えばアビナヤとかになると、もうなぜみたいな、これはなんかどういう意味はさ、なんかこういう意味ですとか言われても、なんかどうやってやればいいのってなるから、その人たちのやってることとか文化とかを見たいっていうか触れたいっていうのがあって、それがすごくこうわーってなんか私に話しかけてくれてる、なんかお話聞かせてくれてるんだみたいな感じがすごくして、こういうことできるようになりたいなってそう思ったんですよね。その時はなんかものすごい奥地みたいな雰囲気感じで、やっとたどり着いたっていう感じのなんかこう掘っ立て小屋みたいなところで、そういうものを見て圧倒されたんですけど、いや最初はやっぱり何もかもがすごく異文化だったから、カルチャーショックっていうのはあったんだけど、もうなんかとにかくいろんな教えてもらうことを吸収したいみたいな思いがすごい強かったから、なんで環境も含めてそこにこうなんか自分をなじませていくっていうのが面白かったんだよね。ケララの伝統芸能はまずお化粧の染料を作るところから始めますが、魔女がなんか作ってるみたいな感じで見えますけど。これをつけることで特別なこう存在になるわけだけど、毎日毎日もう50人とか100人とかでやる打楽器アンサンブルをお寺のお祭り、あっちのお祭りこっちのお祭りで毎日やってんの。本当にケーララだと打楽器のこのなんか鳴り響く打楽器のアンサンブルみたいなのをもうこんなに血の中にこう入ってきちゃうぐらいの。今日はインド古典劇演者、南インドのパーカッション奏者 NPO 法人 JML 音楽研究所講師、東京楽武団の入野智恵ターラさんにお時間をいただきました。本日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。まず東京生まれで作曲家であった父、音楽教育家の母のもとで幼少より音楽に親しむということで、毎日音楽に親しみながら育ったということですが、どんなご家族でしたか？将来自然に自分も音楽に携わるんだろうなと思っていましたか？どうでしょうね。あんまりなんか音楽に携わるって思ってたかどうかはちょっと定かじゃない。なんかあんまり覚えてない。音楽をやろうっていうふうには多分あんまり思ってなかったと思うんだけど、中学、高校ぐらいから舞台にすごい興味を持っていて、で、舞台だけど、まあ演劇とかミュージカルみたいなものとか、で、なんかこう音楽が一緒になってる舞台っていうのにすごい興味を持ってたかなって思いますね。うん。よく見に行かれたんですか？舞台とそんなか。でもないかもしれない。なんか、何を見てたかっていうとよくわかんないんだけど、ただまあ、うちの父が作曲家だったんですけど、いわゆる現代音楽っていうのの作曲家だったんですけど、いろんなまあ、テレビとかの、劇版とかもやってたし、舞台作品の音楽なんかもやってたので、そういうものでそういうのに連れてってもらったりしていたことはあるかな。そういうなんか舞台のリハーサルとか、そういうのに連れてってもらった時に、
その雰囲気っていうかね、劇場の雰囲気とかにワクワクしたような気がします。うーん、なるほど。それで、劇団横浜ボートシアターに入団なさってましたよね。そうですね。で、その小さい頃から劇団に興味が、なんかきっかけは何でしたか？何歳ぐらいに入られたんですか？大学生の時です。ああうん。小学生ぐらいの時に、あの、その父の仕事のツアーに連れてって、一緒に連れてってもらって、インドネシアとかに、フィリピンとかね、なんかそういうその東南アジアツアーに一緒に連れて行ってもらったことがあって、それはなんか、すごく思い出に残っていて、思い出っていうか、こう驚いたっていうか、すごく印象的な経験だったんだけど、で、そのインドネシアのガムラン伝統音楽とかにすごく触発されて、なんかその頃、まあ、小学校の中学年ぐらいだったと思うんだけど、あの、帰ってきて、こうなんかピアノにね、消しゴム、ピアノの中に消しゴムとかこうつけて、で弾くと、ちょっとなんかガムランっぽい音になるんですよ。で、それで遊んだりして、すごくそういうなんか東南アジアのものって面白い、音楽面白いなとか、あとなんか影絵みたいなのがあって、そのなんか全体的な雰囲気、影絵も面白いんだけど、その人々が見てる雰囲気とか、そういう、なんかちょっともう、こう劇場って言っても、こう、なんか外っぽいところでやってたりね、そういうのもなんか印象に残ってて、なんかアジアのものって面白いなって思ってたんですけど、たまたま横浜ボートシアターがインドネシアの影絵の台本を元にしたマハーバーラタの作品をやってる時だった。で、それのなんかニュースで見たんですよ。今度その公演がありますよっていうの。そういうそのマハーバーラタをやりますとかって、なんかすごい面白そうな感じで、ちょっとニュースって取り上げられてたので、で、その後に、あの、ピアってわかる？情報誌ピアね。で、昔はピアのこの欄外みたいなところにお知らせとかが載っていて、そこ見て、たまたまそのボートシアターがこう入団者のオーディションをやりますみたいな書いてあったんです。あのボートシア、しかもなんか仮面とか使ってたんだよね。で、なんか、ボートシアターって、そういえば、この間、なんか、ニュース、ニュースっていうか、なんかテレビでやってた仮面つけて、なんか面白そうなやつだったからなぁと思って、ちょっと行ってみようかなと。しかも船だってとか言って、行ってみようと思って、なんか軽い気持ちで行ったんですよね。それで、なんか面白がられて入れてもらえたっていう、そんな感じ。私もボートまで見に行きました。ああ、えっと、アビマニ小栗。なんか横浜の方。うん、横浜の、石川町のところですか？あ、そうです、そうです。あそこをうん。稽古場で稽古場兼、なんていうのかな、劇場みたいな感じなんですか、そこは。あの頃、そうです。あそこでお稽古して、リハーサルして、で、まあ舞台組んで、で、そのまま練習して、本番って感じでした。あれだよね。こう、柵を越えて入っていくやつでしょ。ここ大丈夫みたいななんかすごい特別なね、劇団だなと思いましたね。あの場所が本当に特別だった。毎日毎日。みんなやっぱり、昼間働いてる人とかも結構多いので、
分かったから、その毎日のように、本番前は本当に毎日あそこに夜行って、お稽古して、遅く帰ってくるっていうのをずっとやってて。でじゃあ大もあそこの、学で勉強して、うん、夜そうそ稽古。う、うん。あの船の空間はすごい素敵だったですね。今もあるんですか？いや、今はあの船はなくて、金属の船、鋼鉄の船になって、違う場所に停泊してるところを使ってるみたいね、まだ。うん、そうですか。で、劇団に参加して、その後どうやって、最初にあれですよね。そのインドネシアのガムうん、ランとかに興味を持って劇団に入って、で、その後インドにたどり着いたのはどういう経緯でしたか？インドはやっぱりその劇団で、あの、私も役者の俳優のなんていう訓練とか全然してなかったので、でもなんかいろいろやるにあたって、身体訓練が必要ですってなって、なんか踊りをやる、踊りの練習、なんていうの、クラスを受けに行きましょうってことになって、で、まあ、モダンダンスの先生とかのところにも通ってたんだけど、あの、やっぱりアジアのものもやってみたいと思って、こうなんか、たまたまインド舞踊のクラスに、なんかのチラシで見て、で、見学に行って、そのまんま、なんか、あの、ずるずるって感じで、って感じなんですよね。たまたまです。うん。そうですか。それで、のび先生に南インド舞踊を習っていたんですけれども、その後にケララの伝統文化に興味を持つようになった経緯はどういった経緯ですか？そうですね。その、のび先生のとこでバラナティアムやってたのが何年かやってたけど、その頃って日本にいてインドのものに接する機会がすごく少なかったんですよね。今みたいに YouTube で見れたりしないし、だけど、時々来るなんかインドの催しに頑張っていくみたいな感じだったんだけど、やっぱりインド舞踊をやってるんだけど、この例えばアビナヤとかになるともう、なぜみたいな、これはなんか、どういう、意味はさ、なんか、こういう意味ですとか言われても、なんか、どうやってやればいいのってなるから、やっぱり、インドのその人たちのやってることとか文化とかを見たいっていうか、触れたいっていうのがあって、で、なんかね、のび先生がアレンジしてくれたんですよね。その南インドツアーを。でそれで2週間くらいかな。なんか軽かったから入って、チェン内で、踊りの公演とか見て、で、なんかケーララに行ったんですよね。で、ケーララに行って、私がずっとステイすることになったナタナカエラリーっていうところにあの行って、クイリアッタムと、あと人形劇とかをね、なんか見せてもらって、それでもうなんか、その時はなんかものすごい奥地みたいな雰囲気、感じで、やっとたどり着いたっていう感じのなんかこう、掘ったて小屋みたいなところで、そういうものを見て圧倒されたんですけど、やっぱりそうそう、女性一人でやるナギアルクートゥも見せてもらって、で、それがすごく、なんていうのかな、体を使った、まあ、マイム的なストーリーテラーっていう感じで、それがすごくこう、わーって、なんか、なんか私に話しかけてくれてる、なんかお話聞かせてくれてるんだ、みたいな感じがすごくして、こういうことできるようになりたいなって、そう思ったんですよね。で、習えるかどうかを聞いて、で、OK もらったんで、その翌年かな、から行くことになったっていう感じです。だからお芝居
やっぱりお芝居だから、今私がやってるものはね、演劇なので、演劇的要素にすごく惹かれたのかなと思いますけど。うん、うん。それで、グル・アマヌール・マーダバ・チャーキャール先生に会ったんですか、その時に？そうです。そうそああ。う。うん。グルジーの出たクリアタムも見せてもらって、うん。で、私はまあ、カラクセトラとか学校、いわゆる学校みたいなところに行ったんですけれども、ケララで習うっていうこと、やっぱりもうグルシッシャじゃないですけど、師匠のところに、まあ、住んで一緒に、なんていうんですかね、生活を共にしながら学ぶみたいな感じですか？うん、そんな感じに近いと思いますけど、一応最初の頃、一番最初は何人かの先生に習ってたんですよ。で、その割とすぐ近くの宿に泊まっていて、で、そこから、まあ、5分ぐらいかな。稽古場まで、クラスルームまで5分ぐらいなんだけど、朝の何時かかな、7時ぐらいから、体を動かすレッスンがあって、で、その後に、今度は10時とかから、あの、午前中のクラスがあって、午後は2時ぐらいから午後のクラスがあって、みたいな感じで、あのまあ、そんなゆったりではないけど、そういう感じでやってました。入野さんって、東京生まれ、東京育ちじゃないですか。そうです。まあご自宅がちょっとジャングルみたいな感じはありますけれど、バナナの木、それほど、お木々が生えてて、ちょっと都会の一角に急にね、オアシスがあるみたいな感じですけど、基本的には東京生まれ、東京育ちじゃないですか。はい。それで、シティガールじゃないですか。いわゆる、そうですね。うん、そうそう。うんうん。ケララってちょっとジャングルみたいな感じじゃないですか。うん。憧れとか、ちょっと適応するのに時間がかかったとか、そういうのはないですか？いや、最初はやっぱり何もかもがすごく異文化だったから、カルチャーショックっていうのはあったんだけど、うん、もうなんかとにかくいろんな教えてもらうことを吸収したいみたいな思いがすごい強かったから、なんで環境も含めて、そこにこうなんか自分を馴染ませていくっていうのが面白かったんだよね。で、ご飯も割とあったっていうか、そんなにお腹が痛くなるとか、もちろんあったけど、でも、まあ、なんかご飯が食べられないとか、そういうことでもなかったから、うん、なんか一生懸命だって、帰って、最初は5ヶ月ぐらいかな、行ってて、で、まあ私は短くっていうかね、3、4ヶ月毎年行ってたんだけど、最初の時はやっぱり帰ってきた後の方がちょっと、なんか、どうしようってなって、難しかったね。うん、ベジですか？ベジタリアンですか、皆さん？皆さんはベジタリアンですね。グルジーとか、クリアタムにもともとクリアタムをやっている人たちは、チャーキアールとか、ナンビアール、ナンギアールっていう、コミュニティの人たちがやってますけど、その人たちは基本的にベジです。ただ今は、それ以外の人たちもいっぱいやってるから、ベジじゃない人もいっぱいいるけど、まあなんか私が通ってた頃は、そのコンパウンド、敷地の中では、もうベジオンリーっていうことで、あの街に食べに行った時に、なんか最初のうちは食べてたけど、でも結構、まあほぼベジ。あ、うん、演者さんは、皆さん、ブラーミンなんですか？ケララのブラーミンみたいな。ブラーミンじゃないんだよね。あ、そうなんですね。ブラーミンに
アンバラワーシーっていうの聞いたことあるかな。お寺に従事する、お寺の仕事、お寺の周りの関係する仕事に従事する人たちに、あの、というカテゴリーに属する人たちで、なんか、だから、お寺で劇を奉納するっていうのが、もう毎年決まった時期にやってる、今でもやってるから、なんかそういうの、そういう、だからお寺の仕事をする人たち、ブラーミンは祭司だから、あれじゃないプージャとかする人たちだけど、そうじゃなくて、それ以外の仕事をする人たち、に属してます。この人たちもベジタリアンなんですね。知りませそうん。ですね。うん。ケラお寺に、ラの伝統舞踊または劇について有名なのは、カタカリとモヒニアタムだと思いますが、ナンギャールクートゥおよびクーリアッタムについてどんな舞踊または劇なのか教えてください。まずカタカリはインドの何ですかね、伝統劇みたいな感じですか？カタカリは舞踊劇です。で、カタカリはダンスと言ってもいいし、ダンスドラマだと思う。で、多分インドでっていうか、まあ、私の知ってる範疇では、ダンスは歌がある。歌の内容を踊る。で、劇は戯曲の内容を演じるっていうのが違って、なので、カタカリは歌があって、歌の内容を演じるから、まあ、ほとんど、なんていうか、ドラマだけどね、アビネアだけど、歌の内容を演じるんだよね。で、クーリアタムってカタカリとすごい区別がつかない人も多いと思うんだけど、同じ顔が出てくるからね、これ。同じ顔が出てくるっていうか、なんかこの緑の顔のね、この白いのつけた人とかが両方とも出てくるから、紛らわしいんだけど、クーリアタムは歌がないんですよ。で伴奏は太鼓だけ。なので、打楽器だけ。で、時々自分でセリフを、まあ、歌うように発します。そこが違うかな。それで、クーリアタムの場合はもう伝統的に女役は女性が演じるっていう伝統があります。カタカリは伝統的には男性だけがやってきたんだけど、あのクーリアタムの場合は女役は女性が演じていて、で、ナンギャール・クートゥっていう名前の、演目もあるんだけど、それは女性の、まあ、女優さんが一人で、いろんな役になりながら、身振り手振りでお話を演じていくっていうのがナンギャール・クートゥって呼ばれてます。なるほど。で、1996年1月にイリンジャ・ラクダにおいてナンギャール・クートゥの初舞台をされうん。たということで、初舞台はエリノさんにとってどんなものでしたか？ケララの伝統芸能はまずお化粧の染料を作るところから始めますが、あれはハーブですか？日本画の顔料みたいなものですか？なんか石で砕いているところはちょっと魔女みたいな、魔女がなんか作ってるみたいな感じで見えますけど、まず皆さん、一般の人からすると、私とかは、まあ、お化粧は全部ね、メイクアップセットをお店で買うみたいな感じですけど、ケララはね、作りますよね、こうやってね。そういう、そうだね。初舞台はそれもやったんですか？どんな感じでしはいた？はいはい。もちろん、初舞台の時に、もうそもそも練習は、あの、伴奏の太鼓もないし、衣装も普通のこういう格好でね、練習して、で本番当日まで衣装もつけないし、太鼓も、太鼓と一緒に練習するんだけど、
練習用の太鼓でちょっと音が違うやつで練習するんですよ。で、本番になっていきなり、なんか朝行って、先生が全部やってくれて、メイク描いてくれて、なんかペタペタペタって塗って、最初にまずなんかこう、赤い線が入った鉢巻きみたいなのをしてね、でするときにこう、お祈りして、鉢巻きして、そうするともう、なんていうのかな、こう、日常の私ではなくなるから、誰かこう、例えば偉い人が来て、普段だったらこう立ち上がって、こんにちはってやんなきゃいけないような人が入ってきたとしても、もう普通にメイク続けてていいっていう、そういうようなね、これをつけることで特別なこう存在になるわけだけど、それをしてメイクを始めるんですね。で、なんかもう、なんかいきなりその朝行って、先生にこれしなさいって言われて、こうやってお祈りしなさいって言われて、で、そしてなんかペタペタペタって塗られるわけですよ。で、最初は、まあ、全部先生がやってくれたけど、黄色いやつ、黄色い石をね、こう、すずりみたいなやつで、石薄のちっちゃいやつ、でカシャカシャカシャって吸って、水で吸って、水化粧なんですけど、女性はね。で、それをなんかペタペタ、すんごいペタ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 塗られるんですよ。で、その後、まあ、その赤いのも吸って、赤いのまたね、ちょっと使ったりして。それでなんか炭っていうかなんかすす。で、今はもう出来合いのこうカジュアルの黒いやつとかを使ったりするけど、あの、昔はすすをね、炎を燃やしたすすを取って、それを、ギーで溶いて、それを、こヤシの、葉っぱの真ん中の棒の部分ね、竹串みたいなやつで、こうやって書いてくる。それで、まあ、ブラシも使って整えるんですけど、目と眉描いてみたいな感じで、でも、最初のアランゲタムの時は先生が全部やってくれて、で、その後衣装もね、全部先生が、全部紐で結ぶんですよ。で、頭もいっぱいこう、冠とか、ここに結ぶのとかいっぱいあるんだけど、あと髪の毛とかもね、つけるんだけど、後ろに。いっぱいあるから、やっぱりすんごい先生きっちり結んでくれて、もう途中でやっぱ頭痛くなっちゃってね。うん、もう本当に初めてのことだから、落ちたら困るからきっちりやるじゃないですか。でももう本当にもうガンガンしてきた途中から。重たそうですもんね。頭もだし、下うん、も。なんか、そう、ただまあ私たち女性のやつは冠そんなに大きくないから、男性の大きいやつ、こんなのあるけど、あれはに比べたらね、女性のは軽いですけど、ただでも木でくり抜いて作ってあるから、それなりの重さはありますね。うん。で、緑とか黄色とか赤の、あれは、あの、石。石なんですね。うん。だからまあ、顔料って言っていいと思うんだけど、なんか鉱物で、緑は黄色い石と、あと、インディゴを混ぜて黄色を作ってます。あ、黄色じゃない、緑を作ってます。それはケララで取れるんですか？取れるのはちょっとわかんない。アーユルベーダーショップみたいなとこで売ってんだよね。うん。で、初舞台どうでしたか？終えてみて。乗り移ったみたいな感じで、いた子みたいな感じですよね。そんなことはなくて、ただまあ、本当に2日間やるんですよ。えー、あの、で、1 1回日目が何時間が結構なんですか？大変。ケララえ、の、ケうん。ララの伝統芸能って、まず、長くないですか？片刈りとかも1晩やるじゃないですか。初舞台何時間だったんですか？いや、でも、初舞台って1日目は1時間半ないぐらい、1時間15分ぐらいだと思います。で、2日目の方がもっと短くて、
で、1日目の演目はすごいなんていうの、飛び跳ねたり、いろいろするやつで、のもあるし、ラムドラも結構あって、すごい大変なの、いろんな要素が入っていて。で、2日目は物語なんだけども、立ち上がりもせずに、椅子の上だけで、ムドラだけでやっていくようなので、そんなに大変、まあ、覚える量はあるんだけど、言葉はいっぱい覚えなきゃいけないけど、1日目は体力的にすごい大変で、その日がもう何しろ初めてだし、で、なんかそんなこう結びつけられて舞台に出す、もうなんか出ろって言って出されて、で、なんか火がボーボー燃えてるとこに初めてなんか、こんなに暑いんだみたいな。で、火が燃えてるからちょっと酸素薄いような気がするみたいな感じで、で、しかも目も赤くね、目の中にもさ、なんかチュンダープーっていう鼻の、めしべの根元のところなんだけど、それを初めて入れてるし、もうなんかもう何も、もうすべてが初めて。それで聞こえてくる音も初めてで、なんか違う太鼓で練習してたから、なんか違うように聞こえるたりして、もうなんだかわかんないけど、とりあえずやるみたいな感じ。でもう最後は、あの、もうヘロヘロですよね。意識はあったけど、ヘロヘロで、なんか、とりあえず終わってよかったって感じ。目の中に入れるやつは、入れて、演じてる時はもう出してるんですか？目を赤くする、目を強調するために赤くしてるんですか？そうですね。目のなんか白目が白いと、こう全部すべてこう作り込んでるんだけど、目だけ白目だと、そこだけこう日常的だから、色を染めるんだっていう人もありますし、なんかやっぱね、入れると、ぐぐっとこうなんか集中してくるんだよね。なんか気分がやっぱりすごい変わります。なんか入れることで。だけど、やってる間中は入れてて、終わった後で出します。メイクを落とすときに、じゃあずっと痛いじゃないですか、目。痛くない。入れるときにうまくいかないと痛いことは痛いんだけど、入れてる状態では痛くないんですよ。なんか、こう、ってこうなんかね、結構テンション上がります。あ、そうなんですね。じゃあもううん、目にカフェイン的な。それはちょっと怖い。ダメじゃない。じゃあ、2日間で1時間ずつですか？その、そ発売。うですね。1時間、一日目は1時間以上あるけど、あの、2日目は1時間弱じゃないかな。うん、うん。なんか、実際私がどのくらいやったか覚えてないけど。場所はどういうところでやったんですか？お寺ですか？いや、場所は学校っていうか、先生のところの舞台でやうりましたね。ん。このイリン・ジャラクダっていうのは有名な場所なんですか？はい。ケララでは有名な場所ですね。うイリンチん。ャラクダって。なぜかっていうと、イリンチャラクダに大きなお寺があって、バラタっているじゃないですか、ラーマの兄弟。そのバラタを祀ったお寺なんですよ。それで、バラタを祀ったお寺はインド中でここしかないって言われていて、あのだからすごく珍しくて、そういう意味で知られていて、何月だったかな。あのラーマの兄弟のお寺をすべて回るといいことあるよっていうラーマーヤナ月間っていうのがあって、で、その時にラーマのお寺と、ラクシュマナのお寺と、うん、ゴクバラタのお寺があって、シャトゥルグナーのお寺も割と近くにあるのね、なんかこう、回れる範囲。で、なんかそういう巡礼の人たちがこう全部4人のお寺を回れるっていうので、それをしようと思うとこのケーララに来ないとできないっていう感じで、そういう意味で有名。うーん。で、ケレラのお寺って、外国人ダメみたいなところが結構あると思うんですけど、あうん、の、
大丈夫でしたか？なんか外国人差別みたいなのはありましたか？お寺はね、外国人っていうかヒンドゥーじゃないと入れないお寺は結構あって、昔はそのノンヒンドゥーはプロヒビティッドってよく書いてあったけど、なので私もそのアランゲッタムの時には、お寺にね、なんかこうなんていうの、そういうのなんていうんですかね、プージャしてもらおうって、思ったんだけど、あの自分では入れなくて、先生がじゃあ、プージャしてきてあげるって言って、先生がしてきてくれた。で、やっぱりそれがすごく、私は最初の頃は、入れないお寺がいっぱいあって、クーリアッターの人たちが仕事でね、仕事っていうか、こう外の公園で、お寺の中でやるっていう時も時々あるんだけど、そうするとなんか、入れないかもしれないからっていうんでさ、行けなくて、すごい悲しい思いをね、よくしましたけど、なんかやっぱりそれが悲しかったので、ヒンドゥーに途中で改宗したんですけど、まあそれが悲しかったから改宗したわけじゃなくて、まあやっぱヒンドゥーになろうと思って改宗したんだけど、なので一応まあヒンドゥーですっていうのを持ってるので、今は普通に入りますけど、最近は、緩くなってるかなと思います。お寺にもよる。それぞれのお寺のやっぱり、あの、がそれぞれのルールがあると思うんだけど、キリンジャラクダなんかは、そのノーヒンドゥープロビティブの看板が今なくなってる。うなんかん。そういう回収しましたみたいな証明書があるんですか？ありますよ。うん。知りませんでした。私は、ケララのカリカットっていうところの、そういうプージャしてくれるところに行ってやったんだけど、なんか、本当に小さなプージャして、で、証明書くれました。で、ヒンドゥうん。ー名ももらえるんですか？そう、もらえるっていうか、何にしますかって聞かれて、私はそのターラっていう名前を、それ以前に先生からつけてもらってたので、うんうんじゃあまあターラっていいかってなって。ううん。ん、先生からいただいたんですね、ターラっていう名前を。そうですね。巴で、だからターラはどうみたいな。いくつかね、候補を挙げてくれて、先生が。その中からじゃあターラにしようって決めたんですけどね。リズムっていう意味のターラですか？じゃないんです。じゃないんですか？どういう意味ですか？うんうん。ターラってラは R の方のラで、うん。星っていう意味もあるし、ターラって。うん。ラマヤナに出てくる猿の王様のバーリーの、まあ、奥さんもターラっていうんでね。まあ、後にスクリーワの奥さん、後にっていうか、まあ、うん。でもあって、えっと、なんていうのかな。主要な女性キャラクターの一つなんですよね。なるほど。2005年の8月のクーリアッタム来日公演では、シャクンタラーに女優役として出演された。うんうんうん。先生、クーリアッタムの一団がいらしたんですね。私、確か見に行ったような気がします。あ、本当？あ、それじゃで、ないかな。なんか見に行ったことがあります何ね。回か来てるんだけど、そのチームでも2回来てるで、何演目かやってるんだけど、私が出たのはそのシャクンタラだけで、新作だったんですよ。それで2001年かな、向こうで、初めてこう、シャクンタラってものすごく古い古典戯曲ですけども、クーリアッタムではずっとやられてなくて、全くやられてなかったのを、ベヌス先生があの作って、で、それのまあ最初の場面の女優と、なんて座頭と女優っていうシーンがあって、そこで女優の役でちょっとだけ出ました。日本でもね、やらせてもらった。じゃあ、インドで練習してきて、日本で公演したみたいな感じですか？
そうですね。向こうでも公演、なんていうの、初演は向こうでやって、うん。うん、だからその時は、シャクンタラの戯曲をみんなでこう読むところから始まって、それにも何回か参加させてもらって、でどういうふうなの、ここをどういうふうに作ろうかみたいな形でね、ずっとみんなで読みながら作っていくっていう過程も参加させてもらいました。うーん。で、そうだ。飯野さんといえば打楽器なんですが、伴奏打楽器ミラーブの演奏と普及にも力を入れている。うんうん打楽器ミラーブっていうのはどんなものですか？うん。ミラーブ。ケララ、ミラーブどんなっていうとですね、まず大きな壺で、今は銅でできてます。銅の壺に、の、あ、この壺のこの口のところに皮を貼って手で叩くっていう、すごいシンプルな楽器です。でも珍しい楽器。なんか楽器としてはね、壺に皮貼ってっていうの。うん、で、珍しい。ナンギャルクートの、後ろで叩いてるのが、ミラーブですよね。そうです。そうです、そうです。うん。で、それを、ナンギャルクートを習うときにミラーブも一緒に、習ったんですか？うん、最初からは習わなかったですけど、で、まあ、全然違う、向こうで、演者と伴奏の、奏者、打楽器の奏者は、全く違う人たちがやってるから、まあ、全く違うものとして、何やるクートかクリアッタムの勉強が2、3年してからかな、ミラーブ。2年ぐらいしてからかな。ちょっとじゃあ、なんか習ってみたいって言って教わりました。うーん。他の、インドいろいろ打楽器あると思いますけど、ケララの打楽器の魅力はどんなところにあると思いますか？うん。ケーララの打楽器アンサンブルあとか聞いた。ミラーブでもいいです。うん。ていうか、広すぎますもんね。まあ、広すぎるんだけど、今3月ですけど、3月、4月、まあ2月ぐらいからずっとお祭りシーズンなんですよね。で、今って YouTube でなんかお祭りとかすごい中継してて見れるんだけども、毎日毎日、もう50人とか100人とかでやる打楽器アンサンブルをお寺のお祭り、あっちのお祭り、こっちのお祭りで毎日やってんのよ。だからもう本当にケーララだと打楽器のこのなんか鳴り響く打楽器のアンサンブルみたいなのをもうこんなに血の中にこう入ってきちゃうぐらいのなんか打楽器好きだと思います。もちろん全然それと離れてる人もいると思うんだけど、本当にまあどこに行ってもそういうのに触れることができるような、もう打楽器が本当に身近にあるような文化なんですよね。で、ミラーブはちょっとそれ特別で、もともとお寺の中にずっとある。で、移動しないっていう楽器だったんですよ。で、クーリアッタムとかナギアルクートゥとかを奉納するときに音を出すっていう、すごく特別な神聖な楽器だったんだけど、まあ、神聖な楽器では今でもあるんだけどね。なので、そういうふうに外で打楽器演奏のするとかっていうことは昔はなかったんだけど、今は結構そういうこともしていて、で、そういうその打楽器の演奏としての魅力もすごくあるんだけど、でもまあ、そもそもはやっぱり劇の伴奏としてずっとやってきた楽器なので、本当にあのナビナや演技に寄り添ったり、それをこうサポートしたり、場面の雰囲気を変えたり、そういうのをすべてこう劇の進行を担うようなあの役割ですね。すごく大事。
うん。なるほど。で、まあ、音のことを言うと、壺なので、壺の形をした柄楽器って割と、ね、珍しいと思うんだよね。皮が張ってあるの。で、なんとも言えない、水琴窟ってあるじゃないですか。で、水琴窟の場合はこうやってなんか耳に近づけると、こう、ボタンと、ポンみたいなこう、響きがあるじゃないですか。その水琴窟の音のこの、ポンっていう独特の響き、あれに似た響きがもっとこう、バーンとくるんだけども、そういう独特のこの響きがあるので、それがとっても魅力的で、まあ、なんかこう、なんか違う世界に、聞いてるだけでこう違う世界に行っちゃうようなうん、感じがするなって私は思う。まあ基本は奉納米ですもんね。まあなんかうん、そう。非現実がコンセプトっていうか。そうですね。なんか皮は何の皮なんですかね、使ってるのはね。あ、選ぶは牛の皮です。うーん、なるほど。なんかケルラの、うーん、カタカリかな。なんかバラタとまた私比べるんですけれども、すごくアビナや、なんていうのかな、ストーリーの表現に時間をかけますよね。ああ、そうね。そう、例えばね、ストーリーの表現に時間をかけるっていうのももちろんなんだけど、一つのムドラーがね、割と長い時間をかけて一つのムドラー。うん。まあ、例えばさ、ハスの花って言っても、これで短いバージョンぐらい。なので、もっと長くもできるし、その大切な場面だったらね。こうなんか、始まりから、例えばそのハスの花だったら、まあ、こっから始まってぐるぐるって回って、これが最終形だけど、この経緯が、動きがね、必ずじゃないけど、いろんなムドラに、の真ん中があるんだよね。長い。だから、まあ、バラナティアムだって、あの、あるね、そう動きはあるだろうけど、でもちょっとその部分が長いんだよね。だから、必然的に、こう、ムドラで、文をね、紡いでいくときに長くなるし、あともう一つ、あの、日本語で言うと助動詞みたいな、のとか、のためにとか、そういうのも全部文法に従ってムドラがつくので、あと複数とかね、なんか、あの、お花がいっぱいとかね、複数ああのムドラ2つとかね、そういうのもいちいちやるので、長くなりますね。うーん。なんか見てた時に、すごい、まあ、カタカリもそうですけど、カピラさんうん。の、舞台を見てた時に、情景の表現とか、まあ、バラタだとなんかクリシュナがああしてこうしてみたいな、すごい早いんですけど、その情景にすごい表現に時間をかけるなと思ったんですね。うん。と同時に、ムドラが分かんないと、このちょっとストーリーが分かりにくいって思って、どうしたら分かり、皆さんがその親しみを持って分かりやすく見れるか、楽しんで見れるか、ムドラが分かんない人、どう思われますか？うん。まあ、そもそもは、やっぱりストーリーの、大まかなストーリーを、分かっててもらわないと、難しいかなとは思います。ムドラが、分かっても分かんなくてもね。ムドラを知ってても、全く知らないストーリーだと、やっぱり、これは誰なのとかっていうのまでは分からないわけだから、あの、大まかなストーリーは、やっぱり、
ちょっとあらかじめ知ってた方がいいのと、うん、今はね、やっぱ字幕とか出したり、向こうでも字幕出したり、結構してますね。うん、ただ、字幕があんまり細かく出ると、すごいもうなんか、今、どれとかってなっちゃうから、その辺は難しいなと思うし、字幕の出す位置とかによっては集中できないから、そうですなかね。なかね、だから、大まかに分かるっていうか、こう何の場面っていうのが分かるぐらい、ね、分かってもらえればいいかなって思うんだけど、その辺はやっぱ難しいところだなと思います。そうですね。字幕ばっかり見てね、せっかくの演者さんを見てもらえないのもね、残念でうん。すね。うん、で、日本、ちょっと、これあ、は、余談だけど、この間ね、年末年始にインド行ってたんだけど、その時にクーリアッタムの公園が、外の公園についてったらね、なんか、英語しかわかんない人、急にその主催者が英語しかわかんない人がいるから、なんか英語の説明入れられないかって言って、でも、そんな急に言われてもって言って、なんかみんなおじけづいたら、近くに住む、なんかよくわかってるおじさんっていうのがなんか連れてこられて、そしたら、その人なんかクーリアッタムのことあまりよくわかってない風で、だけど、すごい物知りですぐ喋るわけ。それで、まあ、最初の説明も、まあ、適当に喋ってくれたんだけど、合間でも出てきて、なんか喋ってるんだけど、違うんだよね。こうなんか説明し、やってる間にすごい説明してくれるんだけど、そうじゃないみたいな。これやってないからそれはとかいうことをすんごい説明してて、だからまあなんかそういうのをね、求める気持ちっていうのはインドの中でも結構あるけど、その大雑把っぷりが面白かったけどね。うん、まあ余談です。のはい。人でも分かってない人がいっぱいいるってことですね。そうね。うん。ただなんかほら、日本人でインドのお話に全然こう馴染みがない人に比べれば、なんかクリシュナがどんな人でとかね、ラーマとラクシュマナが兄弟で、シーターがいてとかさ、ハヌマンはどういうなんかキャラでとかっていう、なんとなくのアイデアはあるじゃないですか。うん。詳しい話は知らなくても。だからそこはちょっとね、違うよね。うん、で、なんとなくでも楽しんでいいってことですね。なんとなく楽しむのが一番だと思います。見てる人はこんな、カタカリとかはもうこう寝そべって見てる人とかもいたんですけど、一晩中やってるから、もっと気楽に楽しんでいいっていうことでしょうか。まあね、寝そべるのも微妙だなとは思うけど、でももうインドだと出入りもできるから、なんかね、もうちょっと飽きちゃったなとか、じゃあお茶飲んでこようかなとかでも全然いいと思うし、うん、なんかこう、人にね、聞きに行ったりさ、何やってんのこれとかさ、とか、まあ楽器の演奏を楽しむとかさ、なんかこう他の人の顔を見て、あの人も疲れちゃったのかなとか思って見るとかね。なんかそういうので気を紛らわせつつ、面白いそうなところ、なんか動きとかリズムが変わったり、こうなんかやっぱり言葉っていうかなんか何もわかんなくても、例えばこうなんか戦ってるなとかさ、ウリアットとかだとかなんか怒ってるなとか、なんかこれはなんか優しい、なんか恋のシーンかなとか、なんかそういうのはちょっと想像できたりしやすいところもあるから、そういうのはね、なんかそういうふうに楽しんでもらえ、楽しめればいいかなと、私もなんかそういうふうに楽しむようにしてます。うん、なるほど。で、イリナさんは本当にナンギャルクートの第一人者というか、その日本でのね。で、やっぱりこの日本でやるときに演奏する人もいないし、いろいろご苦労あったと思うんですけれども、なんか苦労されたこととかありますか？うん。
そうですね。まあ伴奏の人がやっぱり、最初いなかったから、こうやってくれる人。で、まあ太鼓を、まあ自分で習って太鼓を買ってきて、それで、それをなんとか演奏してくれる人を育てようと思ったけど、それでまあそういうふうにやってきましたけど、やっぱりすごく、まあ、伴奏は大変だなって思います。今はね、何人かやってくれる人がいるので、それで一緒にやってて、あの、恵まれてるなとは思うんだけど、まあ、もうちょっとね、何人かいてくれればいいなと思うんだけど。うん。なんかそこに、まあ、伴奏って日本でそんなにその打楽器でお芝居に伴奏するみたいなのって、そんなになんかね、あんまりないから、興味持ってもらいにくいのかなと思って、ちょっと悩みどころですね。うん。あとあれですよね。ケララだと必ずお寺で火を使うじゃないですか。だかうら、ん。で火の前でやりますけど、日本だとなかなかそうはいかないですね。そうですね。火は本当に使いづらいですね。劇場でその許可を取って使える場合もあるし、向こうから来日公演なんでね、向こうから呼んだ時なんかも、劇場で許可を取って火使いましたけど、でもなんかこう、向こうでは楽屋の方からね、火を持ってきて、火をつけて、で、またそのまま持って帰るっていうんで、火を持って移動するから、なんかそれはまたね、結構難しかったりして、あの劇場って布とかあるんじゃないですか、その幕。幕の近くはちょっとダメみたいな感じだったりね。そういうのは本当に日本はいろいろうるさいからね。うそうん。ですね。なんかオリンピックみたいですね。こう火を。でも、インドのやっぱりヒンドゥーのお寺の、で、やっぱり火が大事じゃないですか。いろんなとこで火を使うから。で、そうです。なんか催しでも最初に必ずランプ点灯ってやるじゃない。だから、まあ、火はね、大事なんだけど、うん、大変。それは確かに大変だね。日本でやるときにそういう難しさはありますね。うん。で、イノさんは他にもヨガとかカラリパヤットやっておられますか？これはカラリパヤットは南インドの古武術とか、そういう、そうだね。うん、のを習ったのはやっぱりこう、あれですか？肉体的な訓練をしようみたいな感じですか？どうですか？まあ、そうですね。そうそう。最近ちょっとあんまりできてないんだけど、あの、それは何年だったかな、2000、1997年に、あの、私の先生たちのチームのね、クーリアッタムの来日ツアーがあったんだけど、クーリアッタムと一緒にガラリバヤットとテイヤムってまた別のね、儀礼芸能ですけど、3つ混合チームで3ヶ月ぐらい回ったんですよ。で、日本中をね。で、その時に私はまあアテンドではなかったんだけど、あの、できる限り、行けるところは全部行ってたんだけど、その時カラリバヤットの先生たちが2人来てて、で、その時知り合ったんだよね。で、なんかちょっと、こう、したので、あ、じゃあやっぱカラリバヤット習ってみたいなって、その時思って、何年か経って、その先生たちのところに行って、練習しました。テイヤムの方もいらしたんですね。テイそうなんでヤムってすよ。赤いやつですよね。あれ、うん、まあ赤だけじゃないけど、テイヤムっていろんなキャラクターがあるか焦げら、てるやつ、テイヤム赤じゃ、だけじゃないけど、あ、いろんなキャラがいるんですね。あ、そうそう。赤くてこう牙出てるみたいのがテイヤムだと思ってました。あ、そういうの有名だよね。うん。赤くてあれこ牙がそイタ出てる。コ的な感じじゃないですか。まあ女性じゃないけど。あれ男性なんですか？あれ、あれは男性ですね。基本的にほぼ男性だと思う。で、テイヤムは、そう、神がかり。神がかりで、本当に神様を下ろしてきて、
神様自身がこう踊るっていう、そういう儀礼ですね。うん、なんかちょっと近寄ったら危険的な感じですよね。うん、だけど、テイアムって、いつもそんなに危険なわけじゃなくて、あ、そうなんですか。そうテイアムが踊って全部終わった後に、みんなにこう直接祝福を与えるっていう時間があって、なんかつけてるやつと、花と、これなんか生花でね、こう、作ってるんだけど、花と、あとお米とを、こう、信者さんっていうかね、みんな希望する人がこう、並んで、一人一人に、こう、あなたは何とかした方がいいよ、みたいな、それこそイタコみたいな感じで、託宣するんですよ。独特の口調で。で、なんかこう、プラスアダね、お下がりをくれて、直接だから神様が直接くれるみたいな、そういう感じでもう一人一人。だから、そんなに怖くない。なんかシャーマン的な、シャーマンそうね。プラス獅子舞の噛んでもらったらご利益あるみたいそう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 、そういう感じ。そういう感じ、そういう感じ。な。あとなんか、へえ。火に入ったり、そういうのもあるけどね、キャラクターによっては。うーん。じゃあ、ケララに行ったら、ね、シーズンに行ったらそういうの見れるってことですね。そうですね。でもそれはなんかちょっと北の方です、ケイララの。ああ、そうですか。うん。カンヌールとかそういうところが多いですね。うーん。うん。で、2010年6月、イリンジャラクダにて、イダッキャのデビューコンサートを行う。はいはいはい。イダッキャは打楽器ですか？イイダ、ダッキは打楽器です。イダッキャはイダミラーブとどう違うんですか？どんなやつですか？イダッキはね、ミラーブとはまた全然また違って、ちょっと待って。これは飾りなんだけど、イあー、ダッキャの。この紐でギュンギュンギュンって音がかかそうそうそう、鼓みたいな、ね、日本で言ったら鼓の形してんだけど、これ肩から、これは全然すっごい小さいですけど、このもっと大きいやつ、こうやって肩から下げて、で、この紐のところをね、あの、こうやってギューって肩に下げてるから、ギューって押すと音が上がって、皮が締まって上がって、そうや緩めると下がるっていうんで、音程が変わるので、それがすごく珍しいんだよね。上手な人は歌とかをね、弾けるから、打楽器だけど。うん。なんか立ったままやるんですよね。そうですね、立ったままです。うん。イダッキャだけでやるんですか？コンサートはどんな感じでやったんですか？私のそのイダッキャのアランゲッタムは、私の先生のお父さんが歌の先生だったので、その歌の先生が歌うのに合わせて、あの、合わせてっていうか、なんか伴奏打楽器として、演奏して、で、その合間にソロの部分があるっていうスタイルで、一曲だけかな。うん、なんかやりました。うーん。ケララの音楽は、カルナ、南インド古典音楽のそのカルナティック音楽とうん。どう違った感じありますか？どんな感じなんですかね。そうですね。ケーララの独自の伝統音楽でいうと、ソーパーナムっていうね、うー音ん。楽があって、それは、まあ、ちょっと、私もちゃんと勉強してないからわかんないんだけど、カルナティックとちょっとスタイルが違うし、歌い方も、ソーパーナムの歌い方っていうのはやっぱり、あの、あると思います。ただ、例えばカタカリって歌があるけど、カタカリの歌の人はカルナーティックも勉強してるし、ソーファーナも勉強してるし、どっちが主流みたいな、どっちかが主流っていう人も多分いると思うんだけども、あの、両方やってると思う。なので、多分だけどね、私もすごい詳しいわけじゃないからあれだけど、あの、なんかこう、共通項もなくはないかなと思います。うん。うーん。
私も向こうでカルナタカの、歌をね、ちょっと習ったことあるけど、カタカリの歌の人にカルナティックの音楽を、歌をね、ちょっとだけ習ったから、で、じゃあカタカリの音楽はカルナティックかというとカルナティックじゃないんだよね。厳密にはね。うん。なるほど。うん。じゃあまたちょっとカルナティックとは違ってケララ独特のものが、まあ、打楽器もそうですよね。全然、ね、伊楽器も違うし、ミラうん。クはまあお寺のあれだから、またちょっと、コンサート系とは違うと思いますけどね。うん。なんか例えばモヒニアッタムモうん。ヒニアッタムはケララの女性古典舞踊だけど、モヒニアッタムにはイダッキャも入るし、あとムリダンガムで伴奏する場合もあるけど、マッダラムっていうケララのもうちょっと大きな両面大工でやるときもあるよね。で、モヒニアッタムはカルナティックミュージックで、できてる、いわゆるバルナティアンみたいな感じのマルガムでやる場合もあるし、もっとケイララスタイルのケイララっぽい曲でやる場合もあるか、そういう曲もあるからね。なんかちょっと両面、両方がこう融合してるかな。融合っていうか、両方使われてる。影響し合ってるってことですね。うん。2022年日本カイラリのケラリーアムアワード受賞おめでとうございます。ありがとうございます。日本カイラリのケラリーアムアワードはどういったものですか？あ、ケイラリアムアワードは、日本カイラリっていうのは、日本在住、まあ、関東在住の、マラヤリ、ケイララの人たち、こちらに住んでるケイララの人たちのグループっていうかね、なんですけど、そこの人たちはもうね、ずいぶん長い伝統、もう何十年も多分ね、伝統のある、そういう日本人会じゃなくて、ケイララ人会ですけど、あの、何年か前から、日本とケイララのなんていうの交流に寄与した日本人のアーティストとかに、賞を与えるっていうのを、なんかそういうのを始めて、それに、あのなんていうそういう賞をもらいました。うん。本当に受賞するのにふさわしいですよね。もうずっと貢献してね、もまあ、頑張ってやってきたはやってきたけどね、なかなかもう本当にすごい、なんかぼちぼちぼちって感じで、なかなか広まらないのが悩みの種なんだけどう。ね。そうですか？広まってないうん。ですか？そう、本当細々とだなと思ってね、もうちょっとなんか広まんないかなと思ってるんですけどね。そうですか。なんか、ケン頑張っタの伝統芸能といえば、入野さんと私は認識しておりますが。ありがとうございます。という入野さんですが、こうん。れから、ナンギャルクートゥまたはクーリアッタムの第二一人者である入野さんは、今後の目標などありますか？そうですね。今年は少しそのクーリアッタムの小さなレクチャーシリーズっていうかね、レクチャーデモンストレーションシリーズを続けてやっていこうかなと思って、あ自分自身のためにもだし、その伴奏者をもうちょっと育てたいっていうのもあるし、お客さんもね、でもいろんな人に知ってもらいたいので、まあそういうのを続けるのがやっぱり大事かなと思って、まず手始めにそうやって、まあ小さいけどレクでもやって、まあもしビデオとかうまく撮れたら少し配信しながらなんかやっていこうかなって思ってます。うん。日本での、まあ、関東近辺でのケララ人コミュニティにはっていうのは結構大きいんですか？結構大きいかな。
うん。人数はいる。なんか日本人、うん、インド人学校もね、結構いっぱいあるじゃないですか。ケララ人のそうです。数はどうなのかなと思ったんですけど。どうなんだろう。どのくらい、人数とか私もあんまりはっきりはわかんないけどね。うん。何か告知などありますか？告知はそのレクチャーデモンストレーションをね、はい。今度3月、もうすぐ3月今、あれだけど、20日に、こちらの休日の20日にやろうと思ってます。それはどこから情報を見ればいいでしょうか？私のアビナヤラボのホームページに出てます。割とこう、最初のすぐわかるところに出てます。じゃあ、まあ、入野アビナさん、ヤラボで。うん。はい。入野さんから南インドの芸能を習いたい方やイベントを見たい方は、アビナヤラボのウェブサイトから連絡すればいいですね。はい、そうですね。あと、まあ、オンラインクラスなんかもやってるから、ちょっと興味がある人は、なんか覗きに来てもらえたらなと思ってます。はい。じゃあ、オンラインクラスで、グループですか？どんな感じで教えてますか？そうだね。一番、まあ、オンラインでやりやすいところっていうのが、シュローカ、サンスクリット語のね、シュローカで、ナンギャルクートゥって、サンスクリット語のシュローカを元にして、お話を演技してるんだけど、それをまあ、サンスクリット語のシュローカって、まあ、詩だけど、一語一語の意味を見てって、それの全体の意味を見て、読み方をやって、あと、節回しが決まった節回しがあるから、その節回しも勉強し、一緒に真似てやってもらって、あと、それにムドラもつけて、みたいな感じでね、やってます。もう、まあ、この状態で完結するのでね、あの足を動かすことがないから、結構オンラインでやりやすくて、それはまあコロナになって始めたんだけど、ずっと続けてやってます。うん、あと、ムドラのクラスもやってる。ムドラで話を紡ぐステップはなくて、ムドラだけ勉強する会もやってます。はい。もう一個告知があって、今度ね、4月の13日に、お釈迦様の誕生日のお花祭りが、浦和の延明寺であるんですけど、そこで、バラタナティウムの伴奏でムリダンガも演奏します。なんかね、マンラーリとね、ボーシャンポーね、生演奏で、バラタナティウムは山本彩子さんで、あと、ビーナの的場さんと、あと、ボーカルが今回はね、インドの方で、こちらに住んでる、アディティアさんっていうのが、ボーカルが入って、今回やるので、ちょっと楽しみにしてるとこなんですよ。うん。で、ナットバンガムもね、私の伴奏をいつもやってくれてる岩田さんっていうのが、ナットバンガムやってくれてっていうか、やることになってて、なんか結構楽しみにしてるんです。楽しみですね。ウェブサイトとかあるんですね。情報がどこで見れうん。るね。浦和延明寺でウェブサイトあるけど、もしかしたらまだアップされてないかもなっていう、いつもね、ギリギリに情報が公開されるので、それはうん、急に行って見れる感じですか？急に行って見れる感じです。何時くらいですかね？多分2時とか午後早い時間だと思うんだけど、はい。去年、ウェブサイト見ていただけたら、多分ね、去年の花祭りの情報が出てて、それがそのうち更新されると思います。じゃあそういう感じで、だいたい去年と同じ感じで、時間帯でやるってことですね。そうだと思います。じゃあ皆さん、山本彩子さんもとてもいいダンサーなので、生演奏はとってもね、いいので、ぜひ皆さんうん。見に行ってください。はい、よろしくお願いしお願いします。ます。で、もう一つ告知がありました。5月なんだけど、5月21、22、水木かな。うん。水曜日と木曜日、21と22日にちに南青山マンダラで、インド一人舞うが再び戻ってきます。
私は水曜日に多分出させてもらうことになると思うんですけど、詳細はまだ決まってないんですが、一応日程と場所だけはやることになっているので、楽しみにチェック、そのうち情報が出てくることを楽しみにしながら日程をこうキープしていてもらえると嬉しいです。南青山のマンダラです。もう何をやる、演目は決まりましたか？私がやる演目まだ決めてないんだけど、どんなのがいいかな。ね。30分ぐらいですか？そうですね。うん。じゃあ本格的なギャルクーうん、トがますね。今、考え中です。演目は。一人前は多分なんだっけ、マンダラのウェブサイトか、あとはうん。オーガナイザーの前田敦子さんから多分のウェブサイト行けば見れると思います。皆さんぜひ、そうです。ううん、ん。皆さんぜはい。ひ行ってみてください。行けなくて残念です、本当にもう。でその時だけ来るっていうのはどうですか？そうですね。2日間ですね。2日間です。うん。楽しみですね。皆さんぜひお越しください。では最後に、イリノさんにとってナンギョールクートは何でしょ難しいですね。なんか私、やっぱりケーララに行って、このクーリアッタムとかナンギャルクートゥとかね、それに付随するさまざまなものを向こうで出会った先生たちからいろいろ教わったことによって、私自身のこの基盤みたいなのをね、育ててもらったなと思うんですよね。人間として、もちろんね、生まれてから、20代後半にケララに行ったから、もう、まあ、人間としてある程度大人になってたんだけども、でもやっぱりすごく未熟だった部分とか、人間関係も含めてね、あのすごく向こうに行くことで、あの育ててもらった向こうの人たちと交流することで、先生たちからいろいろ習ったり、まあ、教わる内容も、やっぱり神話の世界の物語をやる、神話から来た物語をやるから、なかなかね、やっぱり奥深いんですよね、内容が。で、それを先生から話の内容とかバックグラウンドとか、そういうのも教わったりして、それによって私がすごく人間としてね、成長できたなと思うので、本当になんていうのかな、私の中心にあるっていうか、何やることをやるっていうことが、何やることを勉強して、それをあの、やるっていうことが、私の中心にあるものだなっていうふうに思ってます。あ、そういえば、ここで言っちゃうとあれなんだけど、やっぱりインドのお話っていうのがお話っていうか、神話をやるっていうことがすごく大事なことになっていて、今ね。で、なので、もうちょっとね、その神話の勉強っていうか、あの、ケララには、そういうラーマヤナとか、クリシュナの話とか、シバの話とかを、こしゃべくりまくるっていう芸能もいくつかあるんですよ。で、向こうの言葉で、ケララのね、マラヤラム語で、しゃべくりまくるっていうのね。でも、サンスクリット語のもともとの詩があって、それの内容を読み下しながら、これはここでこう言ってるのはこういう意味でね。で、ここがこう言ってるから、こういう風になっていて、こういう風っていうのはどういう意味だと思う？こういうことなんだよみたいな風にずっと延々と喋るっていう芸能があるんだけど、それもちょっとね、勉強してみたいなと思ってるところです。う？じゃあまた一つケララの芸能が加わるっていうイリノさんのできるかどうかちょっと中に。喋りだから、なんかちょっとなかなかハードルが高いんだけど、じゃあそれを日本語版で落語的な感じになりますか？だから日本語でやるのが目標なんですけど、その前段階でなかなかね、元のがなかなか進まないっていうのとね。
あじゃあ、ともう一つね、計画があって、えー私の先生のシャナンギアルっていう先生が、向こうのケララの子供向けというか、小学校とかの子供向けに、クーリアッタムのことを書いた、クーリアッタムに関することを書いた、ちょっと物語風のね、小さな、薄い本が出たんですけど、それすごく薄くて分かりやすい、もう子供に向かって喋るような感じの言葉で書かれてるから、なんかそういう素敵なお話なのでね、それをまあ日本語に訳していけたらなと思って、少しずつ訳しているところです。原文はマラヤラム語なんですか？そうです。原文はマラヤラム語です。あ、じゃあ日本語に訳したらぜひ私の子供に買いたいですね。ああ、ぜひぜひ、ちょっと最初の方とかね、試しに、じゃあ送りますよ。ありがとうございます。やったー。うん、向こうの、なんか、なんか昔の、こう、文化みたいなのが伝わってくるようなね、いい文なんで、すごくいいんだけど、それがまあ、日本語にするのはね、難しいなとは思うんだけど。難しそうですね。うん。でも楽しあれ、みです。今、おいくつでしたっけ？ 今5歳です。5 歳か。うん。それでは、今日はインド古典劇演者、南インドのパーカッション奏者、NPO 法人 JML 音楽研究所講師、東京楽武団の入野智恵ターラさんにお時間をいただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。